本日は明け方の高松から琴電に乗って香川県をぐるっと旅していきたいと思っております。赤星です。神戸から出てる深夜のジャンボフェリーで高松に到着した後、そのまま高松駅で切符を買って琴電に乗ったわけですが、最初に来たのは栗林公園。ここに来たということは、そう、あそこに行きます。はい、あとこちらに園内の地図がございますのでお持ちになってください、はい、ありがとうございます。行ってらっしゃいませ。おはようございます。現在朝の7時、香川県栗林公園に来ております。そう、前ね来た時は超絶土砂降りやったんですけど、今日はね晴れということで早朝から来てみました。ポケモン持ってたら波乗りできそうやな。何も持ってないぞ。ほっこってことは何個、これほっこっていうらしいです。庭に湖、ここで写真撮ってもらったんですよ。すごいね、もう旅先でもう来ることないなと思ってた場所に再びなんか来るのってすごいいいっすね。ここの水面の反射綺麗なと思いながらずっと見てたんでパシャリッとしました。一番見晴らしのいいところまで上がってきました。あそこ絶対景色綺麗やん。てなわけでここから王道の一枚を撮っていきましょう。クリア。なんか今知ったんですけど、梅の写真のコンテストやってるらしいんですよ。なんでせっかくなんで、なんか応募期限今日までらしくて、なんでちょっとなんか一発撮っとこうかなと。これは梅ってことでよろしい？どうかやったらな、これでいいんやけどな。栗林公園を後にしたこの人は次は一体どこへ向かうのでしょうか。琴電の岡田駅ってとこで途中下車してみました。何か見つけて降りてきたわけじゃないんですけど、せっかくなら途中下車をしてみようと。なんとなく途中下車した琴電岡田駅から歩いて30分ちょいくらいのところにやってきました。聞いて、猫バスおるんやけど。猫バスやんな。何？入れんのかな？あ、すげえ。あ、ちょっとなんか中入るのは抵抗あるけど、すげえちゃんと作られてる。でもこれめっちゃさ、パイプカバーって書いてる。しばらくの散策の後、猫バスとはお別れ。お昼ご飯にバクカうどんさんでバクカうどんを頼んで次の目的地へ向かいます。
次にたどり着いたのは琴殿琴平駅。こんぴら山で有名なこの町、早速歩いていきたいと思います。まず最初に向かったのはこちら。セブンイレブンです。お目当てだった赤星コーヒーを堪能した後は、再び琴殿琴平駅を後にし、来た道を引き返しました。いろいろ回ってきたけど、なかなか何もないとこを回ってる気がする。遮断機がないタイプの踏切ですね。めっちゃまっすぐ。さっき上りの列車で来たんですけど、上りのホームのベンチに電車乗らずに座ってるカップルがいて、ちょっと微笑ましかったですね。さて、ちょっとせっかくなんで、どっかで座ってちょっと SD カードの中をすぐしたいなと思っております。目の前はなんとかの、まあ、池でしょうね。池の眺めがいいところに腰を落として、少しだけ作業タイム。まさにワーケーションです。めっちゃ綺麗に大仙ちゃんはさぬき富士が見えております。赤は鳥取県民と香川県民にしばかれる。その後再び琴殿琴平駅へ戻り、今回の旅初めての JR に乗車。少し歩いたところに JR の琴平駅があります。JR に揺られて宇多津駅を目指します。宇多津駅から徒歩15分ほど、四国水族館の裏側から綺麗な夕焼けを望みに来ました。せっかく宇多津まで来たのに、今日は曇るそうです。高松駅へ帰ってきて、バスの時間までスタバでゆっくり。神戸まで高速バスで帰ります。もう香川なんて近所です。